ヘレナイフユートベーラー、これで巻き割りします。だいぶね、今ちょっと試しにやってたけどだいぶいい。この小割りはね、小割りは余裕だけど、なかなかいいですね。いい感じです。カーリーバーチウッドハンドル、白樺、フルタング、こんな感じでフルタング、これここでもね、ここでもこう叩ける、飛び出てます。スカンジグラインド、いいですね。バッチリです。で今フェザースティックちょっとやってたんですけど、木がやりやすい柔らかいねやつなんで、ヘレナイフ難なくできますね。木がすごく柔らかくて削りやすいです。問題なくフェザーもできます。フェザースティックはもうなんかほぼ木ですよね。グラインドも関係してるけど、なんかほとんど木。柔らかい木だったら全然何でもできちゃう。コンベックスに研いでてもできちゃう。これはスカンジですけどね。これはもうこのまま使います。特になんか
研ぎ直しとかせずにね、もしかしたら高さだけそのうちもうちょっと上に上げるかもしれないですけどね。いやー美しい、綺麗です。非常に綺麗なヘレナイフユートゥベーラ、素晴らしいですね。バッチリです。ちょっとフェザー何本か作ります。とりあえず何本か削ったんで、ね、これ火つけてきたのと思います。これスターター、ここのお尻の部分でつけれるっていうことなんで、ちょっと試してみようかなと思います。今日はこれ麻紐ね、100均の麻紐と、100円ちょっとぐらいで買えるマグネシウムで、結構使ってるんですけどね、全然これいいですよ。ぶっといやつね持ってるんですけど、ブッシュクラフトちょっと重くてね嫌だ。この軽いのがいい、ちっちゃくて。あとはもう麻紐なんか1個買うともうすごい量だからずっと使えますよね。とはいえほとんどガスバーナーでつけてるんですけど、ちょっと今日はね麻紐でやろうかな。軽くほぐして、本当はふわふわにねほぐした方がいいんですけど、めんどくさいんで。よし、もうねこんなんでやりますわ。よし、じゃあこれね、ユートゥベーラのこの先っぽっていうかグリップのね、グリップエンドのところのこう飛び出てるところでちょっとつけてみようかなと思います。もうすぐ着火速攻ですね。すぐつくわ。なんかすごい調子いいかもしれないな。速攻でつきましたね。1発2発ぐらいで。ちょっとねなんていうのかな、引っかかりがすごくいいというか、ちょっとすごいザラザラしてる感じなんですごいいいっすね。はい、ユートゥベーラつきますね。アップにしすぎてあればユートゥベーラつきます。この部分で大丈夫です。